藤さつきです。ここではスペイン語を習っていて日本語を教えています。Jo soc Juli, estic aprenent japonès i ensenyo espanyol. Em dic Aguilar i aprenc japonès i anglès avançat i ensenyo castellà. Watashi wa densha de gakkoo ni ikimasu. Watashi wa densha de gakkoo ni ikimasu. 彼はバイクでジムへ行きます。彼はバイクでジムへ行きます。彼は電車でジムへ行きます。彼女は車で山へ行きます。彼女は車で山へ行きます。彼女は電車で山へ行きます。私たちは歩いてスーパーへ行きます。私たちは歩いてスーパーへ行きます。私たちは歩いて図書館へ行きます。電車で学校へ行きます。お母さんは電車で学校へ行きます。彼は自転車でジムへ行きます。彼女は車でスーパーへ行きます。で、学校へ行きます。私たちは歩いて山へ行きます。私たちは歩いて山へ行きます。私たちは自転車でスーパーへ行きます。こんにちは、僕は翔です。日本語を教えてスペイン語を勉強しています。Hola, yo soy Marta, estudio japonés y enseño inglés. こんにちは、私は島田圭介と言います。スペイン語を勉強しています。他には日本語を教えています。Hola, em dic Xavier, com la Marta, aprenc japonès i ensenyo anglès. 私は毎日学校の後でクラスメートとカタルーニャ広場でとても美味しいコーヒーを飲みます。はい。私は毎日学校の後でクラスメートとカタロニア広場でとても美味しいコーヒーを飲みます。彼は時々夕食の前に弟と居間で録画しておいたテレビドラマを見ます。彼は時々夕食の前に弟と今で、録画していた、テレビドラマを見ます。マリアさんはいつも雨の日にお母さんと家の中で冬に着るセーターを編みます。マリアさんはいつも雨の日にお母さんと家の中で冬に着るセーターを編みます。彼女は毎晩寝る前に一人で部屋で
京都で買った日本語の小説を読みます。彼女はタイヤで京都で買った日本語の小説を読みます。私たちはよく試験前に友達と図書館で友達から借りた授業の友達と図書館で友達から